道幅の半分ぐらいクレパスになっちゃってんじゃん。まっすぐ行ってもいいんだ。あれ聞いた結構あるの？ここから出てこれるんだよね。なんか小さいけど景色がいいんだろうなと。あ、こっから登っていけるようになったんだ。あ、入ってくんなよってことね。さて今日はなんか通り抜けできませんね。大丈夫。まあ、とりあえず行けるとこで行ってみよう。いきなりでけえクレバスだ。
いね。ちょっと待って待って待って。うわっ、これ行くの？まあ行けなくはないけど。やべ、ミスった。思ったよりきついな。嘘でしょ、あんな高いの？ちょっと待って、足出るわ。滑るし。もういいや。よいしょ。ちょっと待って、ほんとこれ、道どう行けばいいんだ？これは帰り怖いな。大丈夫？よいしょ。思ってたより全然ハードじゃんこれ。落石？今度は。危ねえなこれ。俺の腕でいけると思えねえんだけどこれ。行く？ちょっとでもなんかな、真っ暗だしな。様子見よう。オフは慎重にやらないとまあいけなくはないんでしょうけど、いけなくはないんだろうね。なんかね、行くなって俺の行くなって俺の第六感がですね、ささやくんですよ。いやでもここまでね、十分きつかったけどな。滑るね。
なんだろう、タイヤの跡があるってことは誰かしら通ってんだよな。出るんだっけ。あれ、俺こんな細いとこ通ったの？よいしょ。こっちクレパスだよ。クレパスじゃねえよ、クレバスだよ。よいしょよいしょ、足が出るわ。なんか滑る。なんかね、滑って降りていってる感があるんだよな、これ。流されてる感がある。ほぼほぼ半分ぐらいクレバス、道幅の半分ぐらいクレバスについてる。よし、戻ってきたね。母の白滝ってなんだろうね。とりあえず途中までは行った。まあいずれまた来るぜ。待ってろよ。富士山が見えるんだな。人気の出だね。